まったく、まさか今日会社休みだったなんてびっくりしたな。ごめん言うの忘れてたじゃないんだよ。まあでもどうせだからちょっとだけ公園にゆっくりして帰るか。いやー、学校サボってくる公園は新鮮だな。誰もいないし最高と思ったら人いた。こんな平日の昼間に暇人かよ。ってお父さん何してるんだ。会社サボったのか。そうに違いない。お父さん、この会社サボりめ。いやまあ校長、なんでここにいるんだ。お父さんは急遽会社休みになったんだよ。嘘だ、サボりに決まってる。なんか疑われてる。本当だって。てかまことこそなんでここにいるんだ。学校はちゃんと答えてよ。まことがな。学校はどうしたんだ。はぐらかさないで。超巨大ブーメランに気づいて。まさかサボったのか。僕嘘つきは嫌いだよ。だからさっきから言ってるけど休みだったんだって。怪しい、絶対サボりだ。悪すぎる。お得なに信じない。てかサボりはそんな責めてるってことは、まことはサボりじゃないんだな。それは今関係ない。バリバリあるだろう。自分のこと棚にあげるなよ。本当はどうなんだ。正直に言いなさい。サボった。それでお父さんは。待て待て待て、やっぱサボってんな。普通に白状したな。なんでサボったんだ。なんかあったのか。うん、今日の給食ホタテだった。それだけでサボり。嫌いなメニューでただけで。あと宿題やってないの怒られたくなかった。そっちが本命だな。お父さんが会社サボるなんてショックだよ。それはこっちのセリフだ。あとお父さんもサボりじゃないってば。お父さんはサボりも早退も退社もしないと思ってたのに。退社はさせて。ずっと会社にいろと。社畜すぎない。あのな、何度も言うがお父さんはサボりじゃないぞ。今日会社自体が休みだったんだ。出社してからそれに気づいて帰ってきたんだ。理解できたか。うん、それをサボりって言うんでしょ。なんで伝わらない。チャンネル登録よろしく。まこと、こんな理解力低かったっけ。第一、自分は学校サボってるのにどの立場で責めてんだ。学校サボったことをお母さんは知ってるのか。絶対言わないで。知らないんだな。バレたら終わるんだな。だから学校行きなさい。作ったらお母さんの機嫌悪くなってお父さんも巻き添え食らうよ。そんな脅し。でもせっかくの休みにそれは嫌だな。僕もお父さんのサボり見逃すからさ。何回言ったら分かるんだ。サボりじゃないって。お母さんブチギレたら大変なことになるよ。お父さんも会社行かされるよ。休みなのに理不尽すぎない。お互いのためにも僕のサボりは見逃した方がいいよ。なんだその説得方法。どうする、サボりを認めるか。いやいや、ここはちゃんと親らしくせねば。まこと、今日は学校行きなさい。さっきの理由じゃサボりは認められないぞ。今ならまだお母さんには内緒にしとくからさ。わかった。ならよかった。じゃあお父さん帰るから気をつけて学校行くんだぞ。はーい。甘いな。僕を見くびってもらっちゃ困るね。これでも百戦錬磨のサボリストだぞ。よし、何して遊ぼっかな。ブランコだもん。今日スーパーの特売日だった。急げ急げ。は急に踊れない。あっちもこっちもせかさないで。